おはようございます。昨日ですね、第3次補正予算の菅総理の答弁がありましたんで、ちょっとね振り返ってみようかと思います。特別定額給付金は盛り込まれているんでしょうか。結論から言うとですね、国民への特別定額給付金はちょっとね事の葉に乗ることはなかったということで、ないんではないかなっていうのが素直なところでございますね。ここは引っ張ってもしょうがないんで、出るかもしれない出ないかもしれないというよりも、これはないだろうということでね、私は一定の結論を出しているというところでございます。ただだからといってね、私はね黙るつもりはありません。なんでないんやみたいなことはねこれからも言い続けますし、なんとかねまだ補正予算決まったわけでもなんでもないんで、これからでもね、議題に挙げていただくことは不可能ではないと思いますから、私はもうね、一人でもやり続けます。私に付き合ってね、大変な貴重な時間を費やすことがどうかなと思いますんで、皆様それぞれの暮らしを送っていただければと思います。ポイントサイトでね、自力で5万円10万円作るのもいいと思いますし、それについてつまずいたら私の方にご連絡いただきましたら、何なりとね回答できると思いますんで、お力になれるとは思います。さあ、それではね、ちょっと画面を切り替えていつものようにやっていきましょう。はい、これ NHK の記事なんですけども、第3次補正予算で検討されている施策です。新型コロナはありますよね。で、デジタル化も2番目にあります。温室効果ガスの削減、これは車の関係かな。で、次は雇用対策、唯一私たちに近いのが雇用対策ですよね。ここに対して何らかの雇用刺激策があれば、その一部がですね、国民労働者に回ってくるってことも考えられるかなってことでございます。最後は防災対策ですね。今回考えてみる、こういうふうに見てみるとね、ちょっと寂しいような気がしますね。はい、第3次補正予算案、財政悪化の中、実体経済回復につなげられるか。財政悪化と書いてますけども、日本の財政は悪化してませんね。これはもうね、多くの方がね、もう、分かっていらっしゃると思うんですよ。自民党の中でもね、聞いたことによると、大半の方はもうね、財政論なんてもう完全に過去の遺物だと、全く日本は財政的に問題ないってことが、一部の方を除いて、もうね、公になってるそうなんですよ。で、一部ね、麻生財務大臣かどうか分かりませんけども、一部の方は、いまだにね、財政破綻論を唱えているということで、もう時間の問題じゃないかっていうところですよね。もう意識は完全に、日本の財政は健全で、通貨発行権とかね、あるということもご存知ですし、円の信任を失われないってこともね、多くの方はもう理解しているというところなんですよ。これだけね、今年は100兆円規模の財政出動しましたけども、日本円っていうのはどんどんね価値を上げるばかりで、全く心配ないということは客観的にも分かるところでございますね。ずっと進めていきましょう。ほとんどの方の興味があることは、自分たちにお金が支給されるのかどうかということですけども、今回はそういうところはね、盛り込まれていないんじゃないか。今日の時点ではですよ。今日の時点で分かる部分では、そういうことはないということですよね。第3次補正予算は、10兆円ぐらいの規模になるんではないかなということが言われてますんで、とてもではないけどね、私たちに回ってくる部分はありません。記事をじっくり読むことは今回差し控えますので、リンクを貼っておきますけども、第1次補正予算では25兆円、当期の予算で32兆円といろいろ書いてますけども、結局ね、全部で100兆円以上を歳出することにはなるということなんですよ。ただやっぱりね、100兆円すったところで、これ将来世代に月を回すのかって言ったら回らないんですよ。現在の国債の償還っていうのも新しい新規国債で賄ってるわけですから、10年債をね、新しい10年債20年債で買い取ってるだけなんで、ずっと新しい、だから今年発行する国債っていうのは10年前の国債を買い取るための国債なんですよ。ですんで、負債と負債を交換してるだけというね。だから一向にお金返してないんですよ。証券を入れ替えてるだけなんですよね、言ってみれば。だからね、その財政破綻論がもうね、10年20年とかすればなくなっていくんじゃないかなと思いますよね。山本太郎さんのね、動きもあって、働きもあって、多くの方が、これ一人当たり900万円の借金とかっていうのは嘘じゃないかなってことに気づき始めてたってことなんですよね。はい、今回はですね、あんまり期待の持てる話ではなかったと思いますけども、NHK の記事をね、こういうふうにたまには読んでみましょうってことですよね。私がこうザラッと言いましたけども、まだまだね、読み切れてないところとかもありますし、あとやっぱりね、現実問題として、私たちは5万円10万円もらっても人生救われないってことは救われないんですよね。やっぱりこう
お金もらわないと年が越せないっていう方もいらっしゃいますけども、年が越せたとしても、じゃあ来年はその5万円10万円がなくなった状態でどうするんですかって問題は結局来ちゃうんですよね。お金って使えばなくなります。なくなるんですけども、使った先ではそこがね、新しい売り上げになって、その人の給料になっていくということで、社会はぐるぐる回っていきます。どうかね、こう経済が悪い、景気が悪いっていうふうに思えば思うほど、積極的にね、お金を使える人は使って、で、物を売れる人は売ってってことで、もう一生懸命回していくしかないのかなと思いますし、あとはね、今、いろんな稼ぐ方法があるんですよ、本当に。これは本当に分かっていただきたいんですけども、十数年前と違ってお金稼ごうかなと思ったら結構できるんですよね。だからその一歩を踏み出していただければいいんじゃないかなと思います。ちょっと今回はね、あんまり歯切れのいい動画にはならなかったんですけども、次の動画でご期待くださいってことですね。実際にじゃあどういうふうに私たちがやればいいのかってことは、分かりませんけども、それぞれの分野でできることがあると思いますので、私はこれからもね、官邸の方に要求を上げ続けるかなってことでございます。それはやめないと。要するにね、第3次補正予算のテーマが5つぐらいにまとまりましたけども、これも入れてくれよっていうふうにね、しつこく私はやり続けます。それが今回の動画の結論になりますね。では、ありがとうございました。